今日はレッスンデーでしたわよ。こんばんは。リハお疲れ様、ありがとうございます。今日は明日に向けたリハで、でもなんか本当に実感があんまりわかんくて、みちゅの卒コンのレッスンを前々から結構今までの STU のスケジュールだとコンサートの前の何日間というか、まあ前のキンキンでダダダダダってレッスン組んで本番って感じだったんじゃけど、今回はなんか結構前からレッスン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 本番みたいな感じだったけ、そう、いつもは短期集中型なんやけど、今回はね違ったの。緩やかにいろんな時にレッスンがあって、まあ、でも最近はずっとレッスンデーで他のレッスンもいろいろやってたんだけど、だからなおさら実感がわかんくて、そう、悲しいですね本当に。でもそうなのよ、楽しみだけど悲しい。広島あったかいよ。なんか明日来る人に明日来る人へ向けて今日とか私半袖にこれで普通に出た。もうみんなそんなもんなんかな、分からんけど、私的にはちょっと意を決して薄手でそう行ってみました。そっか、私も今日あったよね。私も行きたい、お仕事で。TikTok も地方の反省だと。あ、そうですね。レッスンは暑いっけ。最近ずっと半袖か。マスク出したん。これはあれですね、なんかすっぴんだし、マスク今日一日しとったけなんかないと落ち着かん誕生日、アビヤサさん、お誕生日おめでとうございます。イエーイ、おめでとう。レッスンもマスクしないといけないの。いや全然そんなことないですよ、ただ気分すっぴんでレッスンは気が乗らないので基本マスクですね。
茶色のトーン落ち着いてきた。これね髪染めたんですよ。またうん、1回目結構明るくなって、で自分があのやりたい色よりもかなり色が入っちゃったんですね。だからそうもう一回病院行って別のとこ行って最近染めました。サラサラサラ。そうなんかあのままでも全然ユッキーだったんですけど、アーシャまでに自分の納得いくというか自分のやりたい色で撮りたいなと思ったっけ。そう昨日染めました。昨日かな、うん、昨日だな多分。あ、そうだね、明日カメ子タイムある。皆さん可愛く撮ってくださいね。アーシャ普通にあれです、あの年に1回のみんな撮るアーシャ、まだ撮ってないですけど。カメラ向けられてるのってなんとなくわかるの？なんとなくわかるかも。カメ子さんがすごい、カメ子席ってで同じ場所じゃないですか皆さん、カメ子さんだからカメラがその一体だけババババババってあって、そうで、そうでもその中でもあこのレンズは私を撮ってるってなんか思いますね。シャッター音聞こえない。シャッター音聞こえるの？聞こえるのというか鳴ってるの？そう。鳴るか。カメラ鳴るか。BLT の地方のもなんか印象違くてよかった。ありがとう。そう皆さん見てくださりましたか ？BLT グラフさん。あのさ、フィルムカメラのオフショットをね、載せてくださっていて、今日ね、第2弾が載っとったけん、皆さんぜひ見てほしいですね。うん、明日のコンサート帰りに尾道あたりに、いいね。てか明日早いですよね、思ったより。一公演なのもあるじゃろうけど、多分東京の人もさ日帰り
できそうな感じだよね多分。いいね。うん、コーラさん、桜タワーありがとうございます。桜、桜ひらひら舞い降りて落ちて揺れる想いの竹を抱きしめた。コーラさんコーラさんありがとうございます。パチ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 、髪の色いいねありがとう。サラサラサラありがとうございます。懐かしいこの歌。僕はケツメイシ派です。あ、それもカラオケで昔、昔というか中学生ぐらいでも、中学生ぐらいの時歌ってましたよ。桜舞い散る忘れた記憶と君の声が戻ってくる、風あの頃のままで、君が風に舞う髪かき上げた時の淡い香り。ルリラルリラ、そうだね、さっきのは生き物がかりさん。春の曲っていい曲多いですよね。なんか目乾燥する気持ち。昨日から初めて、今までねカラコンをワンで使っとったんよ。それを1ヶ月のを初めて使い始めたんよね。え、カラコンだけよね多分。カラコンのさ1ヶ月を使った、見たことある人いますもう本当にねびっくりしたんですよ。普通さコンタクトのさケースってこれぐらいじゃないですか。でもあれや、ワンデじゃないや、1ヶ月のカラコンはこんぐらいの大きさに入っとんよ。もうびっくりして、もう写真撮ってそう、誰かに伝えたいと思って写真撮ったんですけど、でも写真じゃあんま伝わらなくて。そう、コウコちゃんに言いました。昨日ねコウコちゃんとねご飯食べたんですよ。でコウコちゃんにこれちょっと見てって言ってそう、びっくりしたの本当に。でこれだから1ヶ月の2日目なんですけど、うん、コウコちゃんも1ヶ月のやつ見たことなかったっぽくて、でかーってね言ってた
明誌の名残が、さっきの。いいよね、いいですね。私のお母さんの車でね、ケツメイシさんのアルバムが流れとった気がする。ジャケ知ったんよね多分。こんなね、そう、歌詞とかも私にしては結構覚えてる。あ、私の今日の歌んぬしよ今日の歌んぬというか、何聴いてるだろう最近は。え、最近あの TikTok でこの曲が流れてきて、うわ何回だこれってなって、それがあのドラマの中学生日記ってあったじゃないですか。もう何年前やろ、 4,5 年前かな、のサントラ、あのの曲の初恋っていう題名のあのサントラやけん歌詞はない、あの音だけのやつなんじゃけど、これがエモいし、もうめっちゃ好きで、これマジで、え、聞かせたい流したい、流したいよ。ちょっと一瞬私が聞いてみんなに伝えるわ。ダダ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 ダ。これずっと一緒これ。なんかさ、普通に聴いとったらさ、全然ずっと一緒な感じせんないけどさ、私が歌ったらずっと一緒やわ。どう、伝わった？あ、これかってなる人おる？おらんかな？難しいね。私、この曲好きだと思ったりこの人の曲好きだと思って聞くけど、その方の読み方を分からんってことがめっちゃ多くて、ちょっと調べよう。私がね、最近というか、よく聞く方がいらっしゃるんですよね。エイルさんだ、エイルさん、エイルさん、このわかる、エイルさんって人のいっぱいある、フィナーレって曲とか、ここで息をしてって曲とか、これなんて読むんだろう、フテレワウェーブ、フなんちゃらウェーブって曲とか聞きますね。いや、青いエイルさんじゃないエイルさん、あの小文字で E-I-L-L って書いて、青いエルさんじゃないですね。この方の曲よく聞きますね。あとししゃもさんも聞きます。あとあの昨日送ったっけな、え、送ったっけな、なんか文打った気がするんやね昨日。あ、送っとるわ、このさよならベイビー。
これめっちゃね、切ったよって人いるかな、ほんまになんか平成を思い出す感じだよね。さよなら baby、 会えなくなるけど、私なんでもないなんでもない、日々が愛しかった、いつか出会えたら、なんてイメージしてイメージしていられたら、泣いてしまう、揺れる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 、違いと残して。平成って最近やん。いや、なんか平成のいつだ、あのメイちゃんの羊とかやってた時期の平成、なんか別に 5,6 年前も平成じゃないですか。でもそれよりもうちょっと前のメイちゃんの羊とかをやっとった頃の平成って感じ。な雰囲気を感じて、そうこの曲めっちゃ好きって思うんですよね。最近ちゅうちゃんが紹介してくれたクリープハイプさんのも聞いてる。そうこれいいよね。やらにちてててて、て朝でどかして、誰だか気づけて、それでたたでしょう、だけどてててててて、すごく深くて、てれれれれれれれ、何？なんかあった？なんもない？なんか今コメントで桜ってコメントがいっぱい来た。え、桜タワー来てる？え？ねえ、表示されてないんだけど表示されとらんよ。お高いやつ来たよ。嘘。いや、私今一本しか、コーラさんのしか来てない。ナルドさん笑ってる。なんで？バグ？なんでなんでなんで？見たい見たかった見たかった。何？お高い桜のタワーをくださったんですか？画面が桜で覆われた。嘘！一個も覆われとらんし、あのギフトのログ？ログ？みたいなところ見てもないよ。なんで？ナルドさん、桜タワー、高級桜タワー、パラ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 桜、イエイありがとうございます。もう一個投げましたら見れるかいいや、あー、一つでとてもありがたいです。本当にありがとうございます。心の目で見ましたありがとう、ナルドさん。高級桜タワーありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。ねえ、悔しい。このマスクは桜カラーですね。レルの気配と同化して、ホタルホタル、ホホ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 ホ、ネイルも桜っぽい。そう、これね、仕事の時に塗ってもらって、でそれっきりなんだけど、結構ね、画面じゃあんま伝わらんけどさ、ハゲとんよね。やけ、撮ろだって明日さ、カメ子さんさ、
とか普通にマイク持っとったらさ爪も見えるやん。取ろで違うの塗ろえ言ってくれてありがとう。じゃあほんまに忘れとった。母さん、ちょっと来てよ。どうした？何の色が可愛いんこれ。あ？何の色が可愛いんこれ。うちは肌色みたいなのしか知らん。ピンク、なんとか。え、これちょうど使えたやつかいね。え、タルピンク。どうしたん？今からやるん？うん、これ、これじゃない？これは？それは最初にやるじゃん。あ、これ最初にやるやつ。え？なんで今やるん？配信しよるよ。知っとる？知らん。え、知らん？知っとるけど今止めとんかと思った。うん。え、これは？それ薄い。これがちゃんかわいい？ビタルピンク？うん。それがビタルピンクっていうの。いいやん。これが濃い。結構濃いけど。これは？それはまあ上からやるやつ。この上に。上から。上からやったらかわいい？うん。でもめんどい？いや、え、これを、それサンドなんとか、え、違うね、ナチュラルピンク。え、これ上からやろうかな。うん、ありがとう、うん、どうも何やねじゃあね、バイバイ。ただいま帰ってまいりお待たせしました。お母さんがねめっちゃ持っとるんですよ。で、私ずっとさ、透明とかさ肌色っぽいやつしかさダメだったけんさ、全然いざ塗るってなったらどれが可愛いんかとかどういう色かとかわからんけん、ちょっと聞きました。除光液。さよならベイビー、会えなくなるけど、私なんてもないなんでもない日々が愛しかった。取っていく。グッバイ。結構この爪だったかも。これすごいほんまに丁寧にメイクさんが塗ってくださって、そしたらこういうジェルネイルじゃないさ、ポリッシュだったっけ、はめっちゃ取れやすいんよ。なのに本当に取れんくて、すごいってなりました。さよならでもない、なんでもない日々が愛しかった。なんてイメージして。うん、ルディエカさんお誕生日おめでとうございます。
おめでとう。爪を。へい。よしよしよし。今日はのんびりのんびりのんびり配信ですね。いつものんびりですけど、取れた。今はここが一番落ち着くかもしれん。ほんまにいつでものんびりしにいらしてください。はんなりどころ京都っぽい。寝れるね、今の時間にぴったりですよ、私の配信は。なんかいつもより全然ポリッシュでも取れてなかった分、めっちゃなんか取るのがね、なんか大変な気がする。いつもより頑丈についてる。なんかさ、配信だったらさ、髪の毛実際に見るより茶色に見える気がする。変わらんか メールではね、まだ染め直してからの写真はね送ってない、多分。よし。ほんでは、ほんでは。塗っていきますわよ。そうなの。どうしよう。お母さん曰く、まずやるやつがあるんよ。これ家でジェルするときに剥がれるように、とりあえず最初にこれを塗るんよ、透明なやつで。これで固めます。でこの時に油分が爪にあったら、あ、ティッシュなくなった。まあいいや、なくても大丈夫。油
分が爪にあったらあんまり良くない。ジェルするときは早くネイル行きたいよ。石田千穂集中モード。集中石田千穂タイム。なんか BGM 流したいな。BGM とは。レッスン後って感じな前髪。明日の髪型決めとる。明日はねじりハーフツインかハーフアップのどっちかをしようと思っております。メモメモ。どっちにしよう。いやでもねじりかな、ハーフツインかなで巻こうと思ってますので、ぜひ。明日人数多いやん。じゃっけ探してください。すぐ見つけます。さすが。舞台ありがとうございます。そう皆さん、なんとなんと、あのテンスラの舞台に出させていただきます。イエーイ。そのね、キャスト選考や、キャスト選考受付が始まっておりますので、皆さんぜひお越しください。そうキャスト選考がね、なんか大事みたいな感じです。そう、申し込んでありがとう、本当にありがとうございます。感謝。そうシュナンヌ、シュナ様をさせていただきます。嬉しい。似合っとった。ピンクの髪の毛にピンクのメイク、あメイクじゃない、あ、まあ、メイクもピンクなんですけど、ピンクのカラコンにあの鬼のね角を生やして、そう角めっちゃねリアルでうおーってなりましたし、ウィッグもカラコンもあんなピンクっていうのしたことないけで、角ももちろん初めてだし、本当にめっちゃねウキウキした。だってあれを本番期間は
毎日あの姿になるんじゃと思ったらめっちゃ楽しみ、ほんまに。おーって感じなんかまだ全然稽古とか始まっとらんし、そんなまだ実感はないんですけど、そう、アニメと漫画見たよ、おもろ舞台もあの 見させていただきました。今回私が出させていただくのが2回目のね、テンスラの舞台なんですけど、1回目の方のデータ動画いただいてもらって見ました。なんか良さげすでにまだ下地しか塗っとらんけど、もう結構これなんか家でする自分で簡単にできるジェルネイルって感じなんですよ。でこれ結構下地がなんならとっても大事ってぐらい、結構ね下地によってその後のなんか変わってくるんですよね。今日はこの色を塗ります。このなんかピンク、なんかお母さんの一押しの色、私もこういう色が好き、なんかナチュラルカラー、ナチュラルカラー、ナチュラルに恋して、ナチュラルに、うわナチュラル、あいいです。こちら今親指だけ塗りました。いいですいいです、良いのでは。二度塗りしよっかな、もうちょっと色ついてほしいけど、でも二度塗りめんどくさいな。なんか爪全くしてないのとほんのちょっとなんか塗ってるのでもほんまになんか全然違う、あの日々のなんかさめっちゃ見えるじゃん、生活しとって自分の手って。なんならさ顔とかよりもさ、顔は鏡ある時しか見えんけどさ手はもうずっと見えるじゃないですか。じゃけマジで自分のそうQOL? それそれが上がりますね。でこの上からキラキラを塗ろうか悩み中。キラキラを爪の先端だけ塗ろうかな。なんかそれサラピがしとってさ可愛いと思ったよね。それかこのままでナチュラルにいくのも良い。確かにね、爪キラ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 やったことないけんやってみようかなって気持ちもありつつ、どうしよう、え、今日アイメイクしとらんよ。アイメイクというか今日は何もしてない。眉毛をね脱色したの、髪の毛をさ染めたけど、でも黒い時から脱色定期的にしよったけど
明日広島行くけど桜咲いてる？え、なんかさ、私は桜見てないんですけど、多分咲いとるっぽい。梅の花はね、うわぁうわぁはは、急に冷静。落としちゃいました。でも全然大丈夫な。この、こっちの方を落としちゃいました。絨毯にちょっとついちゃった。けどまあ、いいや。生きてたらそういうこともありますやん。あるやんな。そういうことも。てたらあるやんな。そう、ティッシュがさあったらさ、ちょっと拭こうかなと思ったんですけど、ティッシュね、さっき切れたけんね、最後の1枚使っちゃったから。今のところ順調です。中身だったら大変だったね。え、でも一回中身が、え、なんか自分が気づかん間に、多分さ、塗った後に蓋せずに置いとったんかな、分からん。ちゃんと蓋できとらんかったんか分からんけど、あの本体が落ちて、でもうカチカチに固まってる状態で見つけた時があったんですよ。で、あ、終わったと思って。でもそれはジェルじゃなくてポリシーやったけん、あの除光液で拭いたら普通に取れたんですけど、床だったし。よし、固めます。でもそれはね、なんかかんだ、それね、ジェルスチュアートのなんかいいマニキュアだったんですよ。いいマニキュアというか、なんかそう、私が普段使ってるのよりいいやつだったんですよ。だからへぇってなりましたね。でし、それめっちゃナチュラルでめっちゃ良かったんですよ。だけへぇってなりました。めっちゃショックやったけど、そう、でも後にならんくて、それは良かったなと思いました。この機械のモノマネ。なんかモノマネってさ、自分がいっぱい気がついたら聞いとる音とかの方がなんかできそうじゃないですか。じゃけこれはさ、一日やるってなったら結構この音を聞くやん。じゃけなんか上達できそう。さあどうでしょう、ちゃんと固まりましたかね。こっからキラキラをするのかしないのか、どっちなんだいってことで、これさ試したいんやけどさ、ジェルじゃけさ、除光液とかで簡単に取れんけんさ、試そうにも試せんのよね。ちょっと、あ、この
キッシュの使い終わった箱に塗ってみよう。なくてもいいかな。どうしよう。悩む。どうしよう。かわいいかも。乙女。かわいいかも。あ、かわいいかも。毛先じゃないや。爪先？先だけ。つけよっかな、ちょっと。ちょっとやってみるわ。かわちい。しかもナチュラル、ナチュラル、ナチュラル。相当ナチュラルなんだなって思わんかった。3回も言った。でさらにもっと先だけ、重ね塗りして、かわいいかわいいかわいい。ちょっとさ、今一つの指しかしとらんけどさ、ちゃんとやるわ、集中して。やっぱキラキラって無敵。キラキラはね、テンション上がります。もうね、何でもね、キラキラしとったら良い、いいんですよ。キラキラって本当にテンション上がる。いいです。めっちゃナチュラルじゃわ。めっちゃいい。私爪ゴテゴテなのも、まあいつかやってみたいですけど、ナチュラルの方が好きなんですよ。でもこのキラキラはナチュラルになります。ちょっと待ってね、こっちの手が終わったら見せるわ。真剣。よし、見て、伝わる？あんま分からんね。このさ、指先だけさ、キラキラさせとんよ。あ、こうやったらちょっと分かる。天才！固める。天才なのでは？星数みたいな。テンション上がります。そう、いいんでねえか。でも友達が
なんかずっとネイル行きよったけど、ネイルって結構積み重なればなるほど何どんどん高くなるじゃないですか。だけ友達が自分で自分の爪やりよって、しかもそれがめっちゃ上手なんですよ、マジで。あのマグネットネイルとかも自分でやっとって、でなんか長い爪で、すごっと思って。そう、爪お店でねやっとるみたいだったんですよ。すごいよね。広島に全泊してます。お、同じ空の下にずっと同じ空の下か。私さ、いざさネイルお店でやってもらったらさ、もうとんでもなく毎日ハッピーガールになれるかも。やっぱ自分のねモチベはね上げれるのは自分なんでね、いいですね、いいですよ、こりゃこりゃいいです。てな感じでこっちの手もやっていく。かわいい、キラキラ、かわいいです。聞き手やるの難しそう。確かにね、聞き手やるの難しいですね。でも塗るのは慣れたかも。一番聞き手と逆の手でやるので一番慣れてることは何かって言われたら手塗ることかも。なんかさ、利き手と逆の左手でさ、ご飯とか絶対食べれないんですよ。そう。でも唯一利き手で定期的にやってること、利き手じゃない手、左手で定期的にやってることは爪塗ることぐらいか。私もう全部基本右手ですね。なんかさ、たまにおらん、ご飯は右手で食べるけど、ボール投げるのは左手の人とかさおるやん。私は全部右手ですね。この中に左利きの AB 型の人はいらっしゃいますか？
よし、固める。あれ、ちょっとコメント欄見れてなかったけど、いたのかな左利きの AB 型の方はいらっしゃいますか。おふーがそれだっけ。え、ふーちゃんってさ、左利きだったっけ。 AB 型なのはさ、覚えたんよ。あ、でも惜しい人がいっぱいいる。でも左利きの人って結構おるね。そう思って、あの、私のコメント欄。奥さんが左利きの AB 型です。珍しい。いや、目がキラキラした。良いですね。なんか憧れる。私マイク左だわ。マイク左、一番左手を使っとるのは絶対マイクじゃね。右利きの A 型だからかすれもしない。私もあの右利きの O 型なんでそう、一番多いんじゃないってぐらいそう、僕も右利きの大型です。お、仲間、仲間めっちゃおりそうやけど ペットボトルの蓋は左。え、うん、あ、うん、ペットボトルの蓋左や。それってあるあるなんかな。右利きの人あるある。ペットボトル開けるのは左で開ける。え、両利きの AB よった。すごい、天才なんじゃない天才かもよ。すごい、いいね。歯磨きも右でしょ。右ですね。え、もう歯磨き、右で歯磨きしながら左手でドライヤーとかあります。それは別にすごくない二刀流、うん、これ絶対私だけじゃないよこれやってる人、女の子大体やってるんじゃない？固まりましたか？ちゃんと。怖いけど最後もう一回しよう。嬉しい。爪かわいいの嬉しい。爪かわかわいいっす。明日いっぱい TikTok 撮ろう。
多分探せばまだあるんですよ、ストック。探せばというか、最近のさ、私本当にもうこれがストレスですわっていうのが一個あって、あのピンパンパンピンパンパンみたいなさ、私がよく載せとるやつあるやん、クリーピーナッツさんのバズってる TikTok で、それの全部をつなげたバージョン、もう2分とかの全部をつなげたバージョンを撮ったんですよ。でも音源が1分までのしかどう探してもなくって、でもう頭抱えてるんですよ。どうやったらあれ音源こうできるんやと思って、で1個めっちゃ探して、どうやったらいいんだろうってめっちゃ探して1個あったんですけど、方法が。でもそれやったらバズってる音源から飛べなくなるんですよ。わかる？これさ、難しいよね。TikTok 載せる側押してないと。私も絶対わかんなかったもん。全然、なんかさ、今マウントみたいになった。なんか、本当私もやらんとわかんなかったけ、あんまり伝えるかなんか難しいんやけど、なんかもどかしくってめっちゃ今だけ。だっけ？そう。でもじゃけそれ載せたいのにどう載せたらいいんかちょっとわからんくて、ちょっとねふえーんってなってる。でも爪が可愛いのでそんなの問題ない。キラキラキラン、嬉しいです。爪が可愛くて。ちゃんと乾いたか、本当に。こういうのさ怖いんよね。でもこれは乾いてそう、さすがに。いやってな感じでそろそろ終わりたいと思います。じゃあランキングを読みます。20位おいでます元気さん、19位演歌家さん、18位玉三郎さん、17位ヒロロンさん、16位のりふみさん、15位キョンシーさん、14位台湾のコウさん、13位あっちゃんさん、12位つりけんさん、11位20世紀ともちゃんさん、10位ブルーさん、9位ふうくろさん、8位クリオティーヌさん、7位すいませんねこんな爪にね充電のコードがめっちゃ当たったけちょっと怖くて多分大丈夫でした。7位ムムさん、ラッキーセブンムムさん。6位おっちゃんさん、5位おじゃまるさん、4位辻田素さん、3位ひろっちさん、イエーイスイスイ。2位コーラさん、ツーツー。桜タワーもありがとうございます。そしてそして第1位はピラーヒュン、ナルドさん、イエーイ、ありがとうございます。感謝の極みです、イエーイ、ありがとう。この高級桜タワーもありがとうございました。ありがとう、ありがとうございます。桜吹雪見れなくて残念でした。配信ありがとうございました。そうくんか、残念。え、本人は見れたんかな。なんか見れとる人と見れてない人がおる。私見えんくって、でも嬉しいです、ありがとうございます。明日のコンサート頑張ってね。ありがとう、頑張る。あ、見れたんや、うん、なんでやろう、うん、爪触手タイム、爪触手タイムしよう。
なんかさ、あんまさ、こうの方が伝わる？着る。なかなかいいんでねえか？顔何も考えてなかった今爪に真剣だった。かわいいです、めっちゃかわいい。じゃあ爪、爪ポーズ、爪見せポーズということで、皆さんありがとうございました。明日はみちゅの卒コン、すごい悲しいですけど、でもコンサート自体はすごい素敵でめっちゃ楽しみです。皆さん素敵なコンサートに一緒にしましょう。じゃあありがとうございました。バイバイ、おやすみなさい。